巨額の損失が見込まれる東芝がまもなく去年4月から12月までの決算を発表します。原発事業による損失は6000億から7000億円に上り、最終損益は4000億円以上の大幅な赤字となる見通しです。東芝は債務超過に陥る恐れがあり、正念場を迎えています。東芝本社から中継です。午前中取締役会が開かれ、巨額の損失額確定に向けて詰めの協議が行われている模様です。問題は3月末時点で債務超過に陥るかどうかです。その場合、名門東芝は東証一部から二部に転落する異例の事態となります。債務超過を回避するため、稼ぎ頭のメモリー事業を切り離し、株式を一部売却する方針です。現在5社程度が出資を提案していて、これで3000億円程度の資金を集めたい考えです。同時に東芝は明日金融機関を集め、3月以降も融資の継続を要請します。しかし地方銀行には融資に難色を示す声もあり、すべての銀行団が応じるかどうかは不透明です。東芝は今日夕方会見をしますが、ここで具体的な再建の道筋が示せるかが焦点です。